今回なんと峠を攻めていきたいと思います。あーマジでここで譲ってくれちゃう、そう、まあいいよ譲ってくれるなら。あざーす、あざーす、待ってごめんなさい、原付で来るとこじゃなかった。はい、結局下まで降りてってで U ターンしてきました。ここでいいのかな、ラリー開催、あラリー開催するのか、そうか、通行止め今日じゃないの、大丈夫大丈夫。こっち行ったら何があるんだろう、あのまますぐ行ったら、え道の駅があったけど特に何もなさそうだった。このまま下っていけばいいのかな。でも空気めっちゃ綺麗じゃんここらへん。頑張れマグナくん、頑張れ頑張れ、よしよし。おーすげー、なんかバイクで走ってるぜみたいな感じがする。通ってよかったんだよね、心配になってきた。いきなりラリーカーが目の前から現れたらちょっと怖いよマジで。そんなことないよね、大丈夫よね多分。マグちゃんここから勾配 10% だって、 300m。 待ってやばい、登れんくなってきた。マグナーマグナー頑張ってくれ、30キロかフルスロットルで3速30キロ、まあまあまあ本来の原付のスピードだよねこれが。あやばいじゃんマジで、ラリーのあれ、これってあれじゃん、ラリーのマークじゃん、待って怖、 WRC ジャフ、うんうんうん大丈夫これって、僕言って、僕言って大丈夫だったこれ、怖すぎ。関係者以外立ち入り禁止、うん、これスタートのマークじゃなかったっけ、マジで大丈夫これ。あよかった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 、ラリーの道通っちゃってるやん。おだいぶ、あ見えなかった、綺麗だった多分。だいぶ空気が薄くなってきた気がする、酸素が、あー酸素が、楽しいですね、バイクはいいぞこれは。こういうのがねバイクのいいところなんだよ、夏暑いし冬寒いし雨降ったら乗りたくないし、でもこれはいいよね、やっぱり車じゃわからん、オープンカーでもわからん、原付でもここまで楽しめれば十分だと思うな。だいぶ、おー貴様がだいぶ上の方まで来たんじゃない、ここラリー通るんだよね多分、見に行きたいな。2020年 WRC ジャパンやるはずだったのに、コロナなのか何なのか分かんないけどやらなくなったよね。いいね、おすげえいいとこ来た、いや何も見えないかもしれん、あいいね、いやあんまりいい景色ではないけど、あ頂上が楽しみだ、バイクだすげえ、うわーなんか自然に反してるものが立ってますね。リーのこれは中間地点みたいな、そういう感じだっけ、すげえ、おーここが SS スタートか、あさっきの準備のところか、 SS スタート地点、おーおーおーなるほど、モングーさん、あ懐かしいここ、あバイク仲間、あーすげえたくさんいる、新城と岡崎を行ったり来たりしてんな。あーこれは長い下り坂か、
うわ、下り結構怖いな。上りはなんとなく感覚でできたけど、下りはマジで怖い。あ、怖っ、下り、え、怖いな。ちょっと山速に落としました。これでだいぶ大丈夫だろう。すげえ。もう下る一歩か。おお、ここは怖い。よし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 、オッケーオッケー。また登り、この坂何、ベタ踏みじゃん。ベタ踏み坂これ、やば。待って待って待って、これは聞いてない。大丈夫かマグナ。フルスロットルでギリギリじゃねこれ。あ、意外と意外とそうでもなかった。いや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 、待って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 。あ、いけるいける、よかったよかった。いやいいねマグナとツーリング、最高じゃねえか。怖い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 、結構長い。これアッキーさんだったら大発狂じゃん。エンブレー頼む、ブレーキ。わあ、これ怖いな。絶対これぶつかってる人いるよね。過信しちゃいかん。うん、自分の実力をしっかりと。あ、よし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 、オッケーオッケーオッケー。ああ、いやでもこういう道の方が楽しいなバイクは。よいしょ、あ、段差。ああ、長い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 。おお、あれ長くね。あ、またこれかよ。結構スピード出ちゃいますね。う、手が疲れてきたぜ。またなんでだろう、なんかこれやりたくなっちゃうよね。う、信号機が出てくるのここで。ああ、ここなんだ。へえ、怖っ。これは怖いわ。僕はどっちに行けばいいんだろう。ここどこ？どこに行けばいいの僕。あれ？わかんねえ。どっちに行けばいいんだろう。どっちだろう。とりあえず前の車について行ってみるか。全然わかんねえ。ありがとね。いやー楽しかったな。珍しく長編じゃん、アクアくん。はい、ということでマグナでスカイラインを攻めてみたでした。イエーイ。いやマジでね、原付であんなに楽しめるってマジでもういいと思う、十分。うん、なので原付しか免許持ってないとか、原付しか乗っちゃいけないっていう方でも全然楽しめると思う。あんだけ楽しめれば十分やろ。ということでちょっとここに揺らせていただこう。よいしょ。はい、ということで、なんかこうやって撮ったことないよねマグナ君。かわいいね、リトルアメリカン。
マグナは原付ですからね。原付に見えないとは言ってない。いやー、はい。ということで、マグナくんでした。はい。バイバイ。よいしょ。あー、よかった。ご視聴ありがとうございました。